岐阜県自閉症協会会長、岐阜市ブロック部六長、水野でございます。同じく藤井です。発達障害は知的障害の有無や程度の差はあるものの、100人に 1.5 人から2人の発生とされています。自閉症スペクトラム ADHD 注意欠如多動性障害 LD 学習障害などの種類があり、同じ診断名であってもその特性は様々です。脳の働き方、考え方や感じ方などに特性が見られ、コミュニケーションや対人関係、日常生活に困難さがある脳機能の障害です。しつけや育て方の問題ではありません。行動や態度が他人から誤解されたり理解されにくい障害です。一番理解されにくい自閉症について少しお話しします。知的障害のないタイプは普通に会話をしたり勉強ができるために障害に気づかれにくいですが、社会生活において状況や相手の思いに気づきにくく、わがまま、自分勝手と誤解されやすい面があります。知的障害があるタイプは人と話したり自分の思いを伝えることや他人の行動を真似することが苦手です。そのため不安、困ったなどと表現できず、さまざまな行動をすることがあります。具体的には他人に対し一方的であったり無関心であったりと独特な関わり方になります。また想像することが苦手で目の前にないことを理解することが困難です。子どもの泣き声、体を触られること、突然の声かけなどに過敏に反応してしまうことがあります。手をひらひらさせたり飛び跳ねたりといったキーに見える行動をしたり、同じ行動、場所、手順などを好み変化を受け入れにくいこだわりがあったりします。こちらは重度の知的障害のある自閉症の人たちです。言葉はありませんが性格はとても素直です。自閉症に特化した事業所で適切な対応により安定して作業を行っています。これから一番心配していることは、災害があった時に集団生活ができるかどうかです。一人一人の特性を理解していただくことから支援が始まります。周りの人にお願いしたいことがあります。まず曖昧な表現や社会のルールなど暗黙の了解を理解することが苦手なため、ちょっと待ってではなく椅子に座って5分間待ってと具体的に伝えてください。先の見通しを立てたり予定や環境などの変化に弱いため、あらかじめいつ何をするのかといった日課や予定や場所の変更を具体的に伝えると良いです。見ることの方が得意な人も多いため、写真や絵、メモなどを見せながら伝えることも有効です。見た目では障害があるように見えないため、誤解されたり周囲の理解が得られないことがあります。行動にはその人なりの理由があります。必要以上に注目はせず、本人や支援をしている人や家族へ温かく声をかけていただけると嬉しく思います。